brand new street and brand new me. Side by friends I need. Don't you tell me that you're in town. I already know, couple days ago. Hey, now that our names are written in stone, let's be honest, it sounds like home. Still I'm alone and I'm calling your phone. I wish I could wipe my own. よいしょ。あれ、貼らな、補修テープ貼らな、やばいからな、これ。おお、持ってきた。そう。あってん。あ、切らせて。ハサミは。あ、ハサミ、ない。え、ハサミない。あ、やばいやばいやばい。ハサミがない、どうしよう。あのちっちゃいハサミだったんだけどね。オッケー、行こう、これで。マジか。よし、レッツゴー。これか。ここやな。これやな。ちょっとこれ、こいつか。とりあえず補修テープで直しとこうか。うん。これひどいな。ひどいか、あの枝。これひどいか、これ。ほら、やろ。危ない。やろ。危なかった、今。ビリーって。うん。あかんで。膨らむとこやった、危ない。やめや、こんなとこで指。違う違う、パンってやるから。指入れるから、んなもん。結構デカめに行く感じ？デカめに貼った方が絶対いいって。おみんなでデカめに貼ってんねん。あ、そうなの。うん。よし。貼ろう貼ろう。内側から貼らなかよ。あともう一枚はな。中と内と。え？あ、中と内じゃない。じゃあ外からも貼らなかの。外からも内からも。目立つやん、この色。え？目立つやん。あ、中からだけにする？とりあえず。とりあえず。修繕に出すかもしらんからさ。了解。あったあった。これだ。いける。頑張るわ。引っ張っとこうか。いや、大丈夫。上手に、上手にできたやん、これ。売り物やん。めっちゃうまない、うん、こういうデザインかなと思った。そうやろ、これええな、うん、応急修理に、補修に。新井テントさん。あ、あの新井さん。そうですよ、登山の。うん、新井デントさんですよ。へえ。いやできたで。貼ろうか。貼りましょう。貼ってみよう。貼ろう、テント。貼ろう貼ろう。Last night caught my eye, so fly, oh my, I've been thinking about you all night.Can't get you off my mind. I'm out on deep water. It's too late across the border. I'm bitten hard by Cupid, babe. Hurry, I need to be safe. Hurry with all the cliches. Sunny days, you and me, we'll keep out of the rain. Try me on any direction.Last night was magical. What a rush, yet casual. From the first look I knew we could be one love-based symphony.
You are in such a good shape. I know I'm out on a limb now, babe, but I'm bitten hard by Cupid, yeah. Hurry, I need to be saved. Go easy on me, babe. Sunny days, you and me, we'll keep out of the rain. Try me on any direction, I'll follow you. Don't wanna wait another day and miss out on your sweet selection. Tell Cupid stay, ask him to stay, and I will clear the way. なんか寝るだけのテントじゃない。うん、タープあるから。お昼ご飯作ろう。うん。せやな。チバブ。チバブ。めっちゃ楽しみ、チバブ。絶対美味しいもん。チバブ。チバブ。でもなんかチバブって書かれてんねや。あ、そうなん。チバプって書かれてるし、チバブって書かれてる。どっちか分からへんね。どうやって捕まえたんこれ。網で池みたいなところに魚いっぱいおるから、あの捕まえてたら捕まえた。入った網に。あゆやで、それ食べよ。
臭くないかな。わからん、臭いかもしれない。あ、さっき卵なんやな。卵炒めて戻しとけ、うん、はいはいはい、ご飯炒めて。ああ、なるほどなるほど、上にのしてでいいですか。さすがそうだ。なんか仕事みたい。ご飯と唐揚げは一緒に混ぜねんな。さっき玉ねぎと唐揚げ炒めてた。玉ねぎか。玉ねぎ唐揚げ炒めてご飯足して。あ、そういうことやな、うん、玉ねぎな切らなあかんやん。玉ねぎ、あ、捨ててくれんの？捨ててくれる？混ぜるわ。じゃあ行きますよ。オムレツ作ってんの？クランブルみたいな感じやな。そう。玉ねぎのサイズでかかった。うん、だいぶでかいと思う。マジ？うん、最近定番になりつつある砂糖のご飯。だしだ、だしだ。韓国のあの、うん、言ったら味のだしみたいなもん。あーあー、はいはいはい。すげえ。これをちょっと今回はかけてみようかなって思ったよ。本だしは間違いないからな。そうやな。モグさんのアウトドアガーリックソイソース。これをちょっとガーリックソイソース。ソイソース。これをちょっと。いい匂いや。めっちゃ。なあ。うん。少なかった。まあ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 、でもこんなもんでしょ。いただいていいですか。はい、どうぞ。食べたかってんな、ソディンの家見てからずっとチバブ。絶対やばいってこれ、マジで。うわ、やばっ。いただきます。はい。はい、よかった。いただきます。バブか。美味しくないわけがないな。うん、すげえ、うん、チバブやば。これはメキシコ人が食うわけやで。うん。
カうまい。バカうまい。いやー、参った参った。危ない危ない危ない。おっとっとっと。迎えに出る。うん。懐かしいわ。お疲れ。お疲れ。お疲れ。うまー。あ、これは合う。これいいやん。もう。アウトドアガーリック。ガーリックソイソース、ガーリックガーリックソイソース、めっちゃガーリックやな。じゃビールに合う。うん、おかわり。あのご飯だけ。ご飯、うん、多すぎる。もう多いな、あんた。ありがとう。うん、いいね。ママ、これあげる。うまー。うまい。出会っちゃったよ。夢のコラボやで。本当に恐縮だよ。本当に恐縮だよ。いやーすごい面白い。キータンがもう大喜び。チェックしてるもんね。キータンチェック。キータンチェック。どこにどこにいるかって。これここにはいないけど。いないことなんてあるんだね。それはあれですか、チャオペの。チャオペの水出しコーヒー飲む。ああ、飲むかな。水出しですよ。どう出てる。うわコーヒーなってる、ちゃんと。すげえ。ああ、めっちゃいい匂いする。水出しコーヒー、ここに。正解な。作らんでいいってすごない。そうだね、もうあの水に込むだけで。そうなんだ。結構忙しいやん。夏はな、やっぱり。あったかくない方、飲む方が多いやん。コーヒーやん。苦いんや。あーコーヒーコーヒーこれすごいコーヒー。白い粉入れや。いいか。苦すぎる。苦すぎる飲め。いる？いやもういいよ。あのそんなごくごく飲まへんから。わざわざすごい。カフェイン中毒ちゃう。味わって飲むから。あー
さすごい。コーヒーといえば白い粉でしょ。これ水、これは冷たいのでも溶けるから。いいよな、カルディの白い粉な。カルディの白い粉。カルディって言ったかな。パパさん、甘いのしか飲まないもんね。パパさんはね。甘いのこれめっちゃうまいやん。甘いの入れた途端すごいな、よう一番おいしい状態で飲みたいと思わへん。一番おいしい状態ですけど。使ってしまう日本な、うん、だってどうしようもなくない。あちゃちゃちゃあちゃちゃあ、何そうねん。あじじじじじじ消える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 消えよ。いった。いやもう消えてるで。あ、ごめんごめん。何するんだ。これしかないですよもう。オッケーオッケー。来ました、うん、いいですか。いいです。よかった。そこの松ぼっくりくれ。足元の松ぼっくり。どこ。足元にある。はい、うっせーやろあかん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 。どこかんねん。はい、寝てる寝てる寝てる。大丈夫。高級炭持ちながら寝てたら大丈夫。寝てる場合じゃないよ。めっちゃあったかいからさ、夢の中へ引きずり込めば行ってみませんか言われて。その用水やん、それキャンパーじゃない、それ用水。井上さんやわ。職人やな。炭職人なのかな。炭職、炭作る方。うん、炭治郎に弟子入りしようか。それもう、あ、そこ炭焼きっかさん弟子入りせなかやな。あ、本物の炭は煙があんま出へんらしい。これ今本物の炭が燃えてる煙じゃないから着火やんな。うん、かけたらベラボーにうまいっていう。はい。ニラダレを買ってる。やばいや。何それ、どこで買ったん。カルディでな。おお。あのいろいろ見とったらな、うん、若い子に悩んでますって。カルディで接客するタイプやったっけ。そうやね、びっくりして。あ、そうなんや。なんか美味しいのあるかなって言ったら、これおすすめですって言ってめっちゃ熱く語られたから、うん、じゃあこれにするって言って。そりゃ相当うまいやろな。自信があって進めてると思うで。うん、だって美味しそうやったもん。マサ。はい。私の作ったカプレーゼを。お食べてください。うん、どうですか。うん、うまい。美味しいでしょ。うん、カプレーゼは誰が作っても美味しいんですよ。間違いないんですよ。確かに間違いないです。うまい。これどうなんやろな、骨まで食べれるんかな。マオさん、でも魚の骨食べれるでしょ。ちっちゃいのやったらいけると思うね、うん。9個やから。めっちゃ多いやん。子供の。めっちゃ多い。誰が食べるんですか、魚。パパさんや。
いや、私魚好きじゃないです。これ取れたてやで。いや、でも取れたてとかそういう問題じゃなくて、魚自体が好きじゃない。だからそうやって毎日毎日イラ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 。カルシウムの問題で。うん、違う、環境の問題や。一匹めっちゃでかいのあるけど、それ食べてな。それはパパさんが。いや、あげるわ、譲るわ。俺一番ちっちゃいやつでいいわ。それ無理やわ、そのでかいやつは。悔しいけど譲るわ。いやいやいや、いいですいいです、大丈夫です。それ食べられへんもん、絶対。とりあえず厚揚げはさ、あったかいわけにさ、うん、食べましょうや。あったかい、いつか、うん、ネギ忘れた。ネギ、うん、いる？いるいる。いないや。いないや。うわ、熱々。ママ、ネギあるよ。いや、大丈夫です。ありがとうございます。ネギ、聞こえてた話。うん、キムタク思い出すわ。うまい。うまい。うまっ。厚揚げ、厚揚げ今一番ブームやわ。来とる、うん、厚揚げブーム。これ今回あれやからね、炭焼きやから。あー、うまいわ厚揚げ、やば。ご飯できた。うん、厚揚げブーム、うまっ。急になんか厚揚げブーム来てんや。うん、生姜と厚揚げがもう最高じゃない。うまい。これを超えるタッグって現れるから、今後。そうやね。そうめんと生姜もいいよな。あー、確かに。豚肉もそうや。でもさ、なんやねんな、癒しやわ。そんな癒しなつまみがあるの。うまい、うまい。どう、取った自分で取った魚はどうですか。米欲しくなる。米欲しくなる。米欲しくなる。うまい。うまいってこと。ゆえすげえ。ちょっとそれだけちょうだいよ。その残ったやつ。尻尾欲しくなる。おいしい。あ、しっかり魚。うまいな。うん、あゆや。え、すごい。え、琵琶湖ってあゆ取って食べれ、あゆ取って食べてええの。てか取ってよかった。うまっ。やっぱ炭火でやったら美味しい。あ、なんか、ありがとうございました。すいません。ありがとうございます。よろしかったら倍になって帰ってきて。倍以上。ありがとうございます。味見してないんでどうか分かんないけど。あ、いただきます。もう絶対オシャンティーな盛り付け。オシャンティー、これおしゃれ。絶対美味しいやん。めっちゃいい匂いするし。いただきましょう。いただきましょう。うまっ。うまい。あ、久々に座ったわ。うまっ。おお、また焼き鳥はとは違う。うまい。お腹いっぱいになるわ。うまっ。日が暮れてきたで。どうなんでいい？映らへん。ないやん、日も。もうすでになくなってもてる。日が暮れてきてからがキャンプっすよね。その後ばりにしろ。年がバレるんですよ。お前や、その子世代やよ、お前。Feel the way you do. Cause it
If I'm the ocean, you're the rain. We only need each other, baby, you know we're the same. Let's run, run away. All I need is you, now and always.僕も3がいて、ナンバー3は、We don't need no one else than each other. すごい。もう、ロックで行くんか。We could run, run away. You and me together, baby, we don't gotta stay. Let's lose, lose our mindなんか鼻めっちゃ焼けてるわ。隠しきれん。こんな食べれる？食べましょう。一人なんぼ？かたー。一人だけが三。一人だけが三。一人だけが三。四四三。フォーメーション。四四三。四四三のシステムでいくってこと。そういうことや。今回のワールドカップは四四三で。ハルタ3でいい？え？ママが3でいいわ。またしたんかやった。あ、そうかい。いただきます。いただきます。そこらそれって食べるの？Not the first time that I'm happy. It's not the first time I feel good. But it's been a while since that happened. Knock on wood. I try to stay cool on the surface. I'd ask you to stay if I could.